森に帰っててくれ。この先は何があるかわからない。気をつけてね。人間に起こせるとは思えん。
おそらく隕石か何かだろう。何としても呪いの原石だけは森から回収するのだ。108個全てとは言わん。直ちに集めてこい。呪いの魔石の原石だから呪いの原石か。分かりやすくていいネーミングだな。しかし一斉に動けば人目につきます。もし誰かに見られたらどうしますか。全て殺せ。 多少不自然に見えても構わん。呪詛の源が壊れた以上、この村にとどまる理由はないからな。行け。全て殺せとは物騒だな。ならば犠牲者が出る前にやることは一つだ。森にいるスライムたち、村の周りに包囲網を作ってくれ。村の近くだとバレやすい。1キロくらい離れた場所で囲むんだ。 よし、次は村の中に救済の装置以外の住民がいないか調べてくれ。了解。任せとけ。住民、住民。ああ。ハビエル様、この後は。呪いの原石が回収でき次第この村から撤収する。村にいるのはこの部屋にいる人たちだけですぞ。いい機会だ。 今のうちにこの村を探ってみよう。スライム。はーい。おい、明るい部屋。スライム、本や書類をこっそり収納してくれ。書類棚は丸ごとで構わない。了解。書類やったよ。手紙も見つけた。ヒュージ来たよ。意外と早かったな。 魔法転送、魔力とわみ。この汚れた世界に救済を。やはりこいつらもか。どうする。逃がせば関係のない一般人を巻き込む可能性がある。続行だ。 資金を盗み出したのも。しかし、それほどの力を持つ者ならなぜ我々に直接攻撃してこない。ここにいる我々を殺さない理由は一つだろう。あの仕掛けに気づいているということですか。仕掛け。ああ、全てを浄化する炎だ。
我らが殲滅した時に発動し、その名の通り全てを焼き尽くして浄化する。敵はおそらくその仕掛けを何らかの方法で知った。そうだったのか。終焉の豪華を打ち込んでいたらヤバかったな。ではどういたしましょう。一矢報いてやろう。今この村にいるのは我々5名と侵入者だけ。どうすればいいか分かるな。
のかプラウドウルフ。いやいや、いたっすよ。ずっと隠れてた。そんなことないっす。姿が見えませんでしたぞ。いやいや、見えてました。怖がってたんだ。いやいや、違う。サボってた。だから飯はお預けだな。そんな、ユージさん。ユージが帰ってきたぞ。無事だったんですね。心配したぜ。グリーディーボアを倒しに行ったきりだったからよ。何かあったのか。森ですごい爆発があったのに気づかなかったのか。時間を空けて2回もですよ。隕石でも落ちたんじゃないかって。またか。どうも隕石と勘違いされることが多いな。隕石街に落ちなくてよかったな。まったくだぜ。そのせいかは分からんが、寒波も和らいできた。宗月が狙っていた暗殺対象の候補リストか。